吉田さんね、まあ一番、確かに広島一番、地域一番、うん、まあなんか非常に伝わりやすいキーワードですよね。で、なんていうんですかね、お金と時間から自由になるっていうのが私の目的であるとするなら、私の場合はね、より多くの人が自分なりの自由を手に入れていただくっていうふうな、すごく曖昧な帰着点になってるなと思うんですよ。だから生活そのものはほとんど変わらずに、収入が変わらなくても、なんか YouTube を通じて今までずっとね、自分で持てなかった、なんか一定の仲間ができたみたいなね。職場の人間関係もすごく希薄で、なんとなく信頼してるようなしてないような関係だったけども、YouTube を通じて知り合った速稼塾の塾生さん同士だったら本当に安心できるよみたいなね。だからといって何かに依存するわけじゃないんですけども、自分には自分の世界があるんだっていうふうにお互いに思えているところは、まあ、非常に私は提供できてよかったなと思うんですよ。でこういうふうに塾生さん同士の交流をね作れてきたってことってのは、まあ、本当に嬉しいことだなと思いますし、本来なら私はねお金を稼ぐことで自由な時間を手に入れていただかったし、自分の人生を手に入れていただきたかったんですけども、でも今ちょっと考え方が変わったのはね、お金は相変わらず余裕がない、時間も PP だ、だけども前と変わって、まあ、自分が確かに人に求められていて、そして自分が誰かを求めているってことが明確になった意味では、人生の充実度はものすごく格段に上がりましたよっていうふうなね評価を、これね複数の方に同じような言葉でいただくようになったんですよね。私としてはそうは言っても稼げよっていうことは言い続けます。でも一人一人本来なら稼いで自由になるはずだったんだけども、稼げなくても自由を手にしたっていうところはね、なんか私なりの速稼塾の今までの運営の仕方だったんだろうなと思いますね。まあ来年はまた稼ぐことにフォーカスして、まあ、いつもね年の初めは稼ぐことを目指していきましょうっていうふうに葉っぱかけるんですけども、こうやって1年経ってみたら稼げない人も満足度が高いっていうのはね、なんかまあ言ってみれば一つの成功のモデルではあるのかなと思いますよね。まあでも私はそうは言ってもね、稼ぐことが目的でしょと、それが変わったんですかってことはいつも言い続けたいと思いますけどね、まあ、これもだから年という単位で取り組んでこなければわからなかったことでしょうね。まあ、でも吉田さん本当に繰り返し思いますけども、何人の人が消えていったんだと思いますよね。どれだけのビジネスが最先端です、絶対です、 AI ですとか言って前貸しだったのかと思うとね、本当笑えてきますよね。実際に大きな目標を打ち立てても目の前の小さなことだけをやり続けてる私たちに軍配が上がったってことなんでしょう。これからも行ってみましょう。